マンツーマンので、まだチャンスは続く。決まりましたね、はい、先制したのは京都です。今のなんかはコーナーキックからのクリアのセカンドボールを望月選手がヘディングでつないだのが一つ大きいかもしれないですね。ここですね、はい、そしてサイドから22番の小山松ですよね。小山松が決めました。ガッツポーズ。選手は決定力がどんどん上がって